お願いいたします。この度内閣府特命担当大臣を拝命いたしました稲田朋美でございます。どうぞよろしくお願いいたします。与えられた職責を責任を持って果たしてまいりたいと思っております。私の担当は内閣府特命担当大臣規制改革担当でございます。合わせて内閣の担当大臣として行政改革担当、公務員制度改革担当、クールジャパン戦略担当、再チャレンジ担当を務めます。また公正取引委員会、公文書管理、官民競争入札、公共サービス改革および新公益法人制度への移行に関する事務も担当いたします。まず行政改革全体についてでありますが、私は真の政治主導と国民のための行政を実現するため、行政をより合理的、効率的に、そしてまた公務員が誇りとやる気を持って国家、国民のために機能できるようなすべきことをしっかり着実にやってまいりたいと考えております。このため現在政府内で多くの組織に分かれている行政改革機能を集約した行政改革推進会議を設置いたします。具体的には無駄撲滅の推進、独立行政法人改革、国地方の公務員総人件費の縮減に取り組んでまいります。規制改革については市場における競争や新領域の創出により、我が国の社会経済構造を変革し、経済を立て直していくため規制改革を不断に進めてまいります。公務員制度改革につきましては、先ほど申し上げたとおり、国家公務員がその能力を高めつつ国民の立場に立ち、責任を自覚し誇りを持って職務を遂行することができるため、国家公務員制度改革基本法成立以降のこれまでの経緯の総括を行った上で、具体的内容について検討してまいります。クールジャパンについてでありますが、今後我が国のより一層の経済成長の原動力とすべく推進に取り組んでまいります。再チャレンジについてでありますが、失敗しても何度でもチャレンジできる社会、一度辞めてももう一度職場に復帰できる社会の構築に向けて、総合的な政策を実施できるような取り組みを進めてまいります。公正取引委員会に関する政策については、公正かつ自由な競争を確保し、市場が適切に機能するための基盤整備を図るべく全力で職務に当たってまいります。公文書管理についてでありますが、公文書が民主主義の根幹を支える基本的インフラであることを踏まえ、制度の適正かつ円滑な運用に努めてまいります。新たな公益法人制度についてでありますが、柔軟かつ迅速な審査に努めてまいります。どれをとりましても重要な政策な課題ですけれども、一つ一つの課題についてしっかりと着実に取り組んでまいり、安倍内閣の一員として精一杯務めさせていただく所存でございますので、どうぞよろしくお願いいたします。以上です。はい、朝日新聞の近野と申します。はい、公務員制度改革についてお伺いします。自民党はですね、野党時代みんなの党と一緒にですね、公務員制度改革の法案を共同提出しておりますが、はい、改めて渡辺芳美代表はですね、再び呼びかけていますが、これ野党から与党に変わってですね、協力は引き続きできますでしょうか。はい、与党時代に提出いたしました基本法および今ご指摘の点も踏まえまして、総合的に総括をして取り組んでまいりたいと考えております。総合的に総括するのは、これは共同提案はできるということですか。その点も踏まえまして、今までの経過を含めて総合的に検討を進めてまいりたいと思っております。はい、もう一方でお願いいたします。私も名越と申します。はい、公文書管理の関係でお伺いしたいんですが、前政権が進めた閣議や閣僚懇談会の議事録達成公開という方針も進む予定でしょうか。はい、今後制度に対する考え方など詳細を把握した上で、法制化に関する対応について考えてまいりたいと考えております。はい、
テレビ朝日の辻井と申しますけれども、行政刷新会議が廃止が閣議決定されましたけれども、大臣としては具体的にどこに問題点があって、自民党政権としてはそれを踏まえてどのように変えていこうというふうにお考えでしょうか。はい、行政刷新会議の問題点については、事業仕分けをはじめ、さまざまなその結果がどうであったか、またその方法がどうであったかだなど、指摘をされておりますので、そういう点も含めまして、新たな行政改革推進会議を設置いたしまして、取り組んでまいりたいと考えております。それでは以上をもちまして、稲田大臣の会見を終了させていただきます。どうもありがとうございました。ありがとうございます。